はい、皆さんこんにちは、アポロンです。今回もミニ四駆シャイニングスコーピオンプレイしていきます。さあ前回ね、悔しくも、サマーレースでね3位に入れなくて、今回多分予選からになると思うんで、はい、やっていきたいなと思います。今回はオータムレースですね。で、予選がどこでやってるんだろう。ちょっとね、いいパーツも買ったんでそれを見せていきたいんですけど、決勝会場、あ、入れない。どこで予選してんの？その場所聞いてないんだけど。ここ？なんだ？ダッシュキングレース？これで予選なの？あれ？装備そこまでちゃんとしないんだけど。これ買ったらいいのかな？予選はどこですかい？久しぶりのダッシュ。ちょっとね、モーター本当はもっといいのあるんですけど、わー、めっちゃ強いやついるな。食らいついてるけど、あー、このセイバー強いわ。どうなってんの？いや、いけるかって。無理だって。これが最後の接戦だーって意味がわからん。もう完敗してるんだけども。あ、それでもねえか。あいつだけは早いんだな。これ予選なの？これは何なんすか？とりあえず勝っておきたいな。うん。勝てるパーツがあるんで。どうした？またあったな。新マシンの調子はどうだ？あ、こいつらが教えてくれんの。お久しぶりでげすね。噂では、鉄心先生にニューマシンにしてもらったとか。なんだか羨ましいでげすね。ところで、大神3人組のレイが動き出したらしいでげすね。あいつね。前回壊してきた。あ、いたいた。ゲ、レイ、それにカイとゲンもいるでげす。決勝で何かするつもりだな。今回君たちが決勝戦に進んだことを大神から聞きましてね。君たちのマシンまとめて破壊するチャンスなので、こちらも3人集まったのですよ。お前ら予選勝ち上がってきたの？そのシャイニングスコーピオンとかいうマシンもわざわざ直したのですね。決勝中に、決勝出られるの？お前らなんで出来にならないんだ？大会ではおとなしいのかな？大会ではね、めちゃめちゃ紳士的なミニ四駆のレースしてんのかも。ガキの、いや、あんただよ。ハギ、あんただよ、一番笑わせてくるのは。子供相手に恥ずかしい。スクラップもこれ、警察案件だな。あの大人、どうしようもないわ。邪魔が入りましたかって。ハゲのこと？ハゲが邪魔って言われてんの？うん。ちょっと待った。うん。決勝戦までせっかく進んだのに、こんなとこで決闘なんてつまらないじゃないか。この直線コースで勝負してくれ。うん。それでは面白くないですね。どうすんの？それなら、タイマン勝負というのはどうだい？タイマン勝負？グフフ、それは面白そうだな。ルールは？ここにいる6人でレースを行い、この勝負に負けた3人は、あ、決勝戦に出ることを自分からやめなくてはならないとしよう。いや、私決勝戦勝ってないっていうか予選勝ってないんですけど。いいの？予選はいいのか？特権でやってくれんのかな？もういいんだけど、セッティングできんの？え、こいつ？いや、セッティングは？あ、できた、できた。これでね、ちょっと見せていきたい。まずね、変わったのがモーターなんですよね。これはいい感じに育ってる。これでね、今回いけば優勝できると思いますね。ウルトラダッシュ。ウルトラダッシュはね、消耗がすごい激しいんで、まあ、直線コースには向いてるかなと。で、超高速ギアも出て。あとは、シャフトなんですよね。あんまり出てこないパーツなんですけど。うん、これですね。中空ハードシャフトで合ってるかな。これができたんで、はい。さらにまた速くなったかなと思います。よし、ウルトラで勝てるよな。負けるとかある？いや、どうなんだろう。タイマンレース、4コースしかないのか。6コースあるんだったらみんなで走ればいいのに。よし、潰しとくか。さあ、最初の、まあ仕方ない。
ちょっと遅れたかな。え、めっちゃ速くない？え、マッハダッシュって遅いの？予選落ちするぞ。どういうこと？どういうことこれ？え、さっきより遅くない？なんだあのモーター。騙された。遅いわさっきより。おう、これでアポロン君はいっぱい。どういうことどういうこと。みんなで走っていくの？ちょ、ダメだな。マッハダメだ。ウルトラか。じゃあマッハでいっか。今回マッハ使えんのかな、それもちょっと気になるんだけど。ハイパーの方は育ってるんだよな。さあ次、レイに負けたの悔しいな。マッハで変わるかな。とにかく10秒台切らないと話にならないですよね。さあ、ああいい感じ、ついていってる。うわ、無理無理だぞこれ。無理だぞ。こいつにも勝てない。どうなってんの。え、全然ダメだ。10秒切れないんだもんな。まあそれは先ほども同じだったんですけど、セッティングかな。スパイダー優勝だって。やばいやばい、ボコボコにされてる。え、闘技地へ。いや仲間でも、しまったしまった、これだこれだ。ちょっとね、これ多分これじゃないからだと思う。そっかそっか、電池か。ちょっとこれで試してみよう。多分ね、電池のせいだと思うなこれ。あとサイドガードいらないわ。これでローラー減らした方がいい。ちょ、こんな時に気づいてごめんな。闘吉。ちょっとやり直すから後で。これでね、ウルトラで10秒切ったら相当熱い。てか10秒切らないとダメ。あ、早いわ。いや、闘吉が遅いのかもしれないけど。ごめん、マジセッティングミスってた。セッティングミスってたよ。電池だわ、これ。何秒か、重要。そろそろ言っとかないといけないんじゃない？遅いな。あ、言って遅いぞ。どうしよう。こいつ、救済要素なんだ。マジか。ちょっとね、うん、やり直して研究したいなと思います。はい、そしてね、もう一回やり直してというか、うん、ちゃんとね、セッティングしました。で、さっきブレークイン忘れてましたね、あの、モーターの。はい、そして今回はちゃんとブレークインもして、このね、モーターもかなり走るぐらいの小モードにしておいたんで、もうこれでいけるでしょう。これで無理だったらもう無理だもん。それぐらい自信ある。はい。てかこいつはやっぱりあれだな、普通にレースしてきますね。全く潰されることもなく。よし、そう、さっきね9秒77が出たんで10秒台は切れるようになりました。さあ、まあまあまあ、まずまず、さあ、うん、早いなやっぱり。頑張れ。おお、来てる、伸びてきてる、めっちゃ伸びてる。どうだ、うん、どうだこれ。めっちゃ伸びてる、めっちゃ伸びてる。よし、いいんじゃない、勝ったんじゃない。うわー、すげえ。あ、9秒77で勝った。ナイス。え、どういうこと、どういうこと。マジで、マジで今の勝ってただろう。絶対勝ったと思ったけどな。スタートの差か。マジで今の、本当かな、写真判定で見たいよ。
でもまあこれで3勝いけるでしょう。さあ亮スタートな。でもフライング怖いからやっぱりちょっと遅めになるのは仕方ないんだよな。さあよし完璧、これは勝っただろう。さっきもこのスタートでいければ勝ってましたね。よし完璧に勝ってる。あとねこの亮のマシンが前々回あたりかな ZMC って言ってたんですけど GMC らしいですね。はい、視聴者の方から教えていただきました。あ、9秒76ってことはあいつが速かったんだ。レイが速いんだなこれ。よしじゃあねもうあとの2勝はダイジェストみたいな感じでやっていきたいなと思います。もう大丈夫でしょう。はい、そして次はカイに勝利ですね。よしさあ3勝目は、よしゲンにも勝って、あ9秒76出たか。このタイムが出ていればレイにも勝っていたんですけどね。はい、こいつ意外に早かった。 OK、 これで決勝。誰が落ちたの？あーやっぱ陶吉負けちゃったんだ。うん、レイは早いな。あれこいつも落ちたの？クソ、あこいつも落ちたのか。え誰が落ちたの？早かったのはゲンとレイなんですよね。負け犬どもの話など聞きたくもありません。うん、あこいつと、あリョウが負けたの。そうなんだ、やっぱり早いやつらが勝ってますね。マジか。結局このこっちの味方からは僕しか出ませんでしたね。はい、じゃあ決勝。決勝はねマッハのモーターがあるんで、てかあれ大丈夫か、パーツの劣化大丈夫かな。はい、じゃあみんな聞いてくれ。いつもそうだな。はい、3位以内に入ればスーパーグレートジャパンカップの出場権を得ることができると。もう今回は1位以外狙ってないんでね。うわ氷のコース、表情テクニカルコース、ジャンプみたいなのあるな。ローラーのセッティングか。ローラーはまあいつも通りでいいと思うんですけどね。さあこれで2カードだな、これだな。でパーツも大丈夫そう。よし、マッハ。これもかなりいい感じなんですけど、マッハの方がいいんですよね。これはちょっと消耗が激しすぎるんで、長距離戦には向いてないと。いや、今回完璧だと思う。うん。サイドガードも外して、まあ、コースアウトはないみたいなんでね、このレースというか、大会では。OK、完璧。もうあとは自分のマシンを信じて、送り出すのみ。さあ、あ別に電池変えなくてよかったんだ結局。うん、変わるから。よし、これで初の1位あるかな。ん、どうした、どうしたどうした。あれこいつに話しかけないとダメ。あレッツゴーが来た。くそ、イベントがあったのか。もう少しで遅れるところだった。なんだとゴー。寝坊か。さあ先生も来て、2人ともいつも元気だな。今回は大神のところの2人も参加するぞ。うん、りょうくんと藤吉は決勝戦に出られなくなった。6コースあると思うんだけど、あと1人は誰なんだろう。主人公と兄弟と、うん、あとはねあのさっきの2人なんで。よし、いや今回は勝つぞこいつら。さあどうなるか。あれこれ学園なのこれ。あれ大神学園っていう生徒だったのかなあいつら。あ5コースしかないんだ。よし、何分ぐらいだ。1分15秒。なるほど。さあ、おおいいよ。注目はねやっぱレイスティンガーですね。こいつ強い。
さあ、まあ長距離戦なんでスタートはこれぐらいでいいでしょう。いや今回仕上がってるよ。いや強いな、ブロッケンが強いの。どうなんだこれ、ブロッケン。くそ強い。おお、ジャンプ。おお大丈夫。いやこれはね、今このコースの差が出てるんでまだわからない、誰が強いかわからない。ただ意外にやりますねこいつ。あでもお兄ちゃんの方が多分強いな、これぐらいの差だったら。さあこっからあいつらはまあ一番いいとこ回ってるだけなんで、今のところ実力差そんな出てないかな、わからない。お兄ちゃん強い。あゴーが上がってきたぞ。あゴー打ちに行ったのか。さあ追いかけていけ、追いかけていけ。いや頑張れ、ついていけ、食らいついていけ。いや今苦しい時なんですよね、今苦しいんで、ここは本当に追いかけていってほしい。お色変わってる。お3位浮上、いいよ。あいつが起きてきましたね、ゲンが。結局レイスティンガーどうなってる、あいつ遅いんじゃないの。いやいいよ終始ね、まあ終始じゃないけど、そんなに最初が3コースだったんでこれぐらいの差だったらいい。結局あーでも列が最後に1コースに行くのか、そこまでには最終までには列を捉えておきたいですね。多分こうなってくるとゴーは列に負けると思う。さあどうだろう、やっぱ兄弟が強いのか。あー4位に落ちた、レイスティンが上がってきた。今一番苦しい5コースなんでね、これはしゃあない。ダウンヒル、さあここで巻き返せ、ここでもう1位取らないと厳しいぞ。お兄ちゃんが5コース入ってるんで、さあ見えてこい、上がってこい上がってこい。どうだ、上がってきてんのか。いやわからん、レイさえもまだ捉えきれてないっていう。うわージャンプ成功してる、まあそれは成功するけど、あれ上がってこない、どうした。上がってきた、上がってきた、来た来た来た、ようやく来た、ようやく来た。捉えろ捉えろ、もうここで捉えろ、ぶち抜け、いけぶち抜いてくれ。いやゴーは捉えられるはず、この差だったら。どうだ、うわー無理だ、お兄ちゃん強いわ、この差無理だ。いやーモーター完璧なんだけどな多分。いやてかゴーも捉えられないか、チェックショー。いや頑張ってるよ、すげえ頑張ってんだけど、お兄ちゃん強いよ。ゴーはなんとか捉えられそうな感じだったんだけど、あー無理かな、あー無理か、直線入ったか、もう赤くなってますね、無理か。あー捉えそう、あー捉えた最後めっちゃ追い上げてきてたんだけど、マジか、これだけやっても勝てないか。いや強かった、ただ前回よりは全然いいレースできましたね、最後まで楽しめた。結局あいつらは全然ダメだったな、走ったな、勝てなかった、あいつらは大したことなかったな。全員で走るとすれば次回行われる SGJC になるな。そうですね、こいつも出られんの、こいつ無理じゃない、実力的に。東吉燃えるコース、全コースの特徴を合わせ持った複合ロングコースは参加したチャレンジャーたちの闘志をかきたてる最強コースと言えるだろう。複合ロングコースか、楽しめそうだな。まず君たちは予選勝たないとダメなんじゃない、出られること前提みたいな感じで言ってるけど、セッティングの腕前というか、まあモーターの仕上がりなんだよな。あスーパーグレートシティに一旦入ったら
練習倉庫は会場近辺に何箇所もある。あ、何箇所もあるんだ。その模型店で走れと。監禁されてるみたいな。あ、時間的にっていうことかな。うん。まあ同じようなコースはあるし、パーツもいいから大丈夫と。不自由しませんよということですね。ジャパンカップ。マグナム。え、出られんの藤吉。絶対に負けないみたいなこと言ってるけど。藤吉はなんか子供っていうかお父さんっぽいね、博士。ちょっと似てる。うん。スコーピオンね、多分結構性能引き出せてると思うんですけど、色が赤までいってるんで。うん。どうした、相模のおっちゃんの店に来いと。練習しようぜと。うん。あ、待ち合わせしないとダメなんだ。なるほどね。はい。あ、りょうも。まあ、また会おうと。こいつも多分決勝には出てくるんだろうな。練習。はい。はい。ということでね、今回、オータムレース参加したんですけど、やっぱり1位がね、1位が取れない。ただね、今回のレースでまた熟練度っていうね、裏のパラメータが上がったはずなんで、次のね、うん、最後、次本当に最後なんで、次回最終回ご期待ください。それでは今回の動画はこれで終了にします。ご視聴ありがとうございました。今回の動画面白いと思った方は高評価とチャンネル登録、あと動画説明欄にある Twitter のフォローなど全て役に繋がっておりますのでよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。